ショウダマムルプレゼンツ麻生みどりのいろはにみんよう。皆さんこんばんは。いろはにみんようの時間です。日本の伝統音楽民謡を中心に、さまざまなジャンルからゲストをお招きし、いろはなお話と作品をお届けするミュージシャンと民謡界の応援番組、パーソナリティを務めます民謡歌手の麻生みどりです。そしていつも明るい声で番組を盛り上げてくれますアシスタントは、はい、民謡歌手の小山光奈です。はい、これから約1時間、はい、生放送でお送りしてまいります。はい、ところで光奈さん、はい、先月4月は何か4月はですね、出来事ありましたか？1日から息子が出演した津軽三味線全国大会から始まりまして、はい、つい先だってはあの津軽三味線お山会の定期演奏会があったんですね。はい、みどりさんのお姉様が正田ひかりさんにもゲストでお越しいただきまして、はい、浅草公会堂でやったんですけど大変盛り上がりました。なんかすごい盛大だったみたいですね。そうなんですよ、ありがたいことですね。会員の方たくさんいらっしゃいますからね。そうなんです、大合奏で歌わせていただいて本当に気持ちよく、気持ちよかったんじゃないですか。そうなんです、いいですね、毎年もありがたい。大合奏で歌わせていただきたいな、なんて思います。ぜひみどりさんも来てください。はい、あのご連絡お待ちしております。はい、みつぐ先生聞いてますか？ね、私の方もね、いろいろ4月はなんかいろんな地方に行く機会がありまして、高松の神之丞祭りに行った時は、はい、なんか今年初めてのなんか花火大会を、早速花火、すごく盛大でしたね。見て帰りました。春の花火いいですね。ね、であとあの三重県民謡連合会の皆さんにゲストにお招きいただきました。それも姉と正田ひかりと一緒だったんですけれども、はい、そこにちょっと姪っ子のひな子も一緒に出演させていただきまして、なんかね、はい、楽しく行かせていただいて、その後ね、はい、お伊勢参りに行ってきたんですよ。やっぱり行かなきゃ ね、はい、ね、せっかく行ったら行かないとと思って、で大人のスタンプラリー御朱印帳、やらないとななんて思ってたんですけど、ちょうどね、お伊勢様のところに行ったので、ここから始めようというので、御朱印帳のスタンプラリーを始めました。いいですね。でその後ね、二見ヶ浦の方に行ったら、はい、ちょうど常盤貴子さんがいらっしゃって、女優の、はい、あれとかと思って、で今度あのまた違う神社に行ったんですけど、そこもねまた来られたんですよ。それはロケで、じゃあプライベートですか？いや多分ロケの後の終わってからのプライベートだったと思うんですけど。やっぱり違いますか？すぐ分かりますか？全然違います。もうお綺麗でそうなんです。まあまあまあ綺麗でしょうね。やっぱり違うななんて、やっぱり光ってましたね。ねえ、でその日のね、お帰りにはね、民謡歌手から演歌の方に行かれた金田達也さん、はい、花街の母でね、有名になられた金田達也さんにも、これはね高速のパーキングでバッタリ出会ったんです。そういう日だったんですね。なんかね、皆さんに巡り合う、なんか御朱印帳のスタンプラリーのおかげですかね。おかげかな。皆さんもぜひ始めてみていただければななんて思っております。はい、今日のね、いろはに民謡5月も盛り上がっていきたいと思います。はいはい、本日のゲストは舞踊家小すずめ会の三世松浦紗友子さんをお招きして、はい、いろはなお話と民謡でお楽しみいただきます。はい、もしかしたら舞踊指導してくださるかもしれません。皆さん、ね、YouTube なり、ね、生の、ね、リアルタイムで映像でもお楽しみをいただけたらと思います。ね、盛り上がってきたらやってくださるかもしれないんでね。そうか、じゃあ盛り上げないといけませんね。盛り上げていただければなと思います。はい、番組では皆様からのメッセージとかを受け付けておりますので、光奈さんからご連絡お願いします。はい、番組ではメッセージリクエスト受け付けてます。メールの場合は789@kfm789.co.jp 789@kfm789.co.jp、 ファックスの場合は 03-5670-5332、03-5670-5332。生放送中にメールで届いたメッセージは番組の中でできる限りご紹介させていただきたいと思います。どしどしお寄せください。お待ちしております。はい、お待ちしてます。みつなの耳飾り。はい、早速ですがみつなの耳飾りに参りたいと思います。はい、私がおっちょこちょいと言いますかね、浅はかだったという暴露話になってしまうんですけれどもみどりさんには言ってないと思うんですが、3月に仕事でねスイスに行った時のお話なんですが、このスイス津軽三味線の皆さんと一緒に向かう予定で、成田へ向かいまして、いざ皆さんと一緒にチェックインという時に、私だけ出国できませんって言われちゃったんです。
え、なんで？なぜかというと、はい、とっても情けない話なんですが、はい、パスポートの残存期間が少々足りなかったんですすごい基本的なことじゃないですか、うん、で国によってね残存期間っていうのが必要な期間が違うわけで、はいはい、その辺しっかり調べたんです、うん、でネットで調べたんですけれども私がたまたま見たサイトには、うん、3ヶ月あることが望ましい、望ましい、また違うサイトでは3ヶ月あることが好ましいっていうすごいね、うん、曖昧な表現だったんですよ、うん、で私のパスポートの残存が少々数日足りなかっただけだったので、うん、まあ大丈夫かななんて思いながら、うんうん、主催者のね取ってくださる方にパスポートの、コピーをね、うん、お送りしまして、で無事航空券取れましたよということだったので、はい、あ大丈夫だったんだって安心してたんですよ、うんうん、そしたらダメだったという、これがね最新では3ヶ月あること、3ヶ月以上あることに変わってたんです、私が見た情報は古かったわけなんです。でまたその旅行会社のね、うん、オンライン予約で取ってくださったとのことで、うん、たまたま普通だったら有効期限をね、うん、入力したり、まあ、対面式でしたら絶対に聞かれる、うん、チェックされる情報じゃないですか、うんうん、でもそれがオンライン予約で入力しないでも変えてしまう航空会社だったわけなんですよ。まあそういう2つのことが重なって、うん、今回の事件に至ったわけなんですね。そうだったね。私 Facebook でね、一人で移動してますって書いて、うん、そうそうそう、アップしてたことがあったので、そうなんです、どういうことなんだろうなと思って、ハプニングでっていうことだけは書いたと思うんですけど、こういうハプニングがあってね、うん、まあ、翌日香港経由で行ったっていうことなんですけども、うん、まあ、要はそのオンライン予約にしても、私が間違ったサイトを見てしまったってことに関しても、うん、両方こうネットの落とし穴にはまってしまったっていうことがありまして、古い情報とかも結構ありますもんね。そうなんですよ。でそれが民謡でも通じるなと思うところがありましたね、はいはい、民謡もやっぱり文献が手元に少ないもんで、うん、ついついね、ネットでね、ネットで検索して歌詞や、うん、由来や、うん、そして YouTube で誰かの歌い方を真似してみたりっていうことが常なんですけども、うん、これあんまり過信しすぎるとね、そうですね、正しくない情報もすごいありふる溢れてるので、ネットで流れてるこう演奏とかにしても歌にしても、うん、意外とこう著作権の関係もあって、プロの方のは少なかったりするんですよね。そうですね、もう一概に素人さんが間違ってるとは言い難いんですけども、うんうん、やっぱりこれが本当なのかなっていう自分でこう見極めることがすごい大事になってくるのかなって思いましてね、うん、だからじゃあどうやって確認するんだろうって、まあ、いろんな手段があるんですけど、一つの手段として皆さんにご存知でない方にご紹介をしたいのが、はい、何でしょう、日本民謡協会の会館が大井町にありまして、はいはい、まあ、大井町から徒歩 7,8 分のとこなんですけど、はい、そこに資料室があるんです、うん、で 15,000冊ぐらいの文献が揃ってまして、うん、中にはとても貴重なので鍵が閉まっているっていうこともあるんですけども、うん、係の方がいらっしゃったらば、うん、会員でなくても、日本民謡協会の会員でなくても、うん、無料で閲覧させていただけるので、うん、予約を取ってぜひ資料室を大いに活用利用していただきたいなと思うわけなんです、うん、はい、そこでご紹介しますね。月曜から金曜日の9時半から18時まで、はい、日本民謡協会の資料室使えます、うん、電話番号は 03-3471-8888、 覚えやすいですね、03-3471-8888、 ここにお電話した上で資料室をね、うんうん、使っていただきたいなと、まあ、私自身もそういうふうにこの度、ね、とっても思いました、うん、ネットだけではなくていろんなね先輩諸先輩に聞くと、うん、ことも大事ですし、うん、まあ、そういう閲覧室も使ったらいいなと、ね、うん、活用 しないといけないですね、いけないですよね、せっかくこう、ね、残してくださった資料ですからね、そうなんです、正しく伝えていくっていうこともね、うん、私たちの責任でもあるわけ で、はい、自分も含めて、うんうん、そうなんです、使わせていただければななんて思っております、ね、パスポートから反省に行ったわけです、うんうん、以上、ネットは信じすぎず上手に使って行こうじゃないか、日民の資料室もぜひご活用くださいというミツナの耳飾りでした。正田守の音色を聞いてみようコーナーに移ります。尺八篠笛奏者
正田守師匠が残してくださった音源よりお送りするコーナーです。今月は尺八忍笛民謡集第2集より徳島県民謡の祖谷の子引き歌をお送りいたします。日本の三大秘境の一つ、徳島県の祖谷地方には奥深い渓谷で、かつては阿波や冷え、トウモロコシなどを引いて粉にして自給自足をしていたようです。歌詞にも出てくる祖谷のかずら橋が今では観光名所になっていますが、屋島の戦いに敗れた平家の落ち武者が逃れ住んだなどの落ち武者伝説も伝わり、神秘的な風景が感じられる曲で、多くの方に愛され歌われています。通常お稽古教材は譜面に忠実に演奏するのですが、このお稽古教材の曲は珍しく尺八をアレンジして演奏されています。尺八と忍笛、正田守、歌と三味線、麻生みどりの演奏でお聴きください。徳島県の祖谷の子引き歌です。
みどりのいろはに民謡しました。本日のゲストコーナーです。はい、本日のゲストは舞踊家小すずめ会の松浦そよ子さんです。小すずめそよ子です。こんにちは、よろしくお願いします。素敵なお召し物をね、ね、にぎやかなこの今バッグにかかってる、はい、この温度は小すずめ会のオリジナルの、そうですね、あの、はい、すずめ100まで温度という温度で、うん、皆さん一緒に歌いを踊りましょうっていう明るい、いいですよね、ちょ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 、ね、あの、かわいい、ね、小すずめ民謡楽園っていう、はい、名前をつけられているのは、はい、またあの小すずめ会っていうのとまた別なんですか。別なんです。ああの楽園の方は、はい、あの学園と読みますけども、はい、あの生徒さんが主に楽しむ、はい、楽しむお教室、教室としての学園という、はい、学園、はい、会というのは、はい、あの家族、あの姉と私と息子とが代表で出ていくとき、はい、出演するプロとして、はい、あのが小すずめ会の方、はい、でセミプロでそこではあの踊る方たちも一緒に踊るときは、はい、あの会を使います。私たちと一緒に踊れるクラスになると会を使います。会使えて、その他の人は学園という。あ、そうなんですね。へえ、あのね、葛飾にもね、はい、そのお教室が、そうですね、葛飾区ではあの毎年あの新小岩のまちづくり教室 の、はい、あの新小岩町でね上げての子どもさんたちを集めるお教室が、はい、あの行われているんですね。町の方が集めてくださって、そうです、新小岩まちづくりさんって南の方、はい、新小岩南地域まちづくり協議会っていう、そうです、そうです、そちら、それでそこの講師として、はい、あのお招きいただいていて、お写真お持ちくださいまして、はい、すごいたくさん、すごいたくさんですね、子どもたちが、子どもたちが総勢、ね、70名ぐらいですか、はい、毎回新しい方を募集するんですけども、はい、昨年は70名親子教室、でその他にあの太鼓教室も、あの宮本さん、浅草の宮本さんが、はい、のところまでみんな教わりに行って、あのすごいです、新興の町の子どもたちの活性が、で今年はまた本祭りなので、うん、みこしがたくさん出ますから行きたいですね、はい、7月下旬にも催し物がありますし、ね、8月にも本祭りのみこしがありますので、ね、盆踊りみたいなのも駅前でも踊りとかもされてますよね、はい、あります、ぜひいらしてください。はい、まあ、いろんな、ね、ですね、あとは新小岩地区センターの方で、はい、あの教室がありますので、はい、毎週木曜日、はい、あのぜひいらしてください。踊りをやりたい人は、ね、精力的にこう方針のご指導を、ねね、されてますよね。小すずめ会といえばもう日本でも有名なもう舞踊の会じゃないですか。そうですよ、もうNHK の民謡番組はじめね、いろんな民謡民舞大賞で受賞されたり、はい、いろんなのコンクールでも優勝されたり、はい、ね、各種いろんなステージで公演で ね、プロとして活動されているわけですけど、はいはい、CM とかもね、あの振り付け手掛けてらっしゃって、私一度 ね誘っていただいて、あのなんか飲み物なんですけど、そうそうそう、メーカーをね、言っちゃいけないそれでもう ね山梨の一角に隔離されて、ね、はい、隔離、そうです、です大きな体育館みたいなところにね、大きなセットで ね作って、隔離されて、そこから一歩も出してもらえず、盆踊り指導、そうだ、ありがとうございます。みどりさんのお歌で、いや、じゃないんですよ、私踊りで出させていただいた、踊りで、あ、そうなんですか、あのね、三浦智和さんとね、榮倉奈々さんが出てらっしゃって、あ、そうか、グリグリグリってちょっとバカボンみたいな、バカボンみたいな、そうです、それで役ら100人の皆さんに、その振り付け指導を、ね、振り付け指導されたんです。それ何年ぐらい前のお話ですか。結構前ですかね。結構前ですね。でもそのお二人っていまだにその CM やってますよね。やってますね。ですよね。やってますね。じゃあなんとなくわかりました。すごいスケールの大きい、ね、そうですね、お仕事も、はい、されてるんですよ。一緒に楽しかったです。楽しかったですね。そう、この方プロだからって言ってくださって、踊りのプロじゃないんですけど。いや、何でもやりますから、そう、みどりは。ちょっとなんか気頑張っ
ませんね。気を使ってないし、なんかこう、あ、手かなんかがアポになってたみたいな、そうそう、飲むところとかね、なんかありがとうございます。楽しかったですね。でも面白い経験でしたね。旅行のように行かせていただいて、そうですね、武田神社でね、結婚式見たり、そうですね、神社で結婚式される方がいるんですよ、いらっしゃるんですね、今ね、あんな風にね。それで神社の参道ね、もう お嫁さんの格好してこうずっと練り歩く、ね、ちょうどね出くわしたんで、もうね横で長持ち歌歌ったんですよ。そうそうそう、すごい感動でしたね。あの時朝長持ち歌、いやもう歩きながら普通に私が長持ち歌BGM のようにちょうど歩いてらっしゃったんで、ちょうど喜ばれましたでしょう。なんか、ね、喜ばれました。すごく楽しかった、ね、面白かったですね。バラエティに富んだお仕事されてますよね。本当バラエティに富んでらっしゃるんですが、人気の証拠です、はい。まあ、今日はちょっとまず先に忘れていけないので、はい、そうそう、近々これはすごい公演のされる公演、なんとなんと三越劇場でございます。そうですね、小鈴芽民謡楽園創立63年という民謡学園、学園ですよね。そうですね、小鈴芽会のが古いんですけどね。民謡学園の方の創立63年目になります。初夏の民謡祭りということで、はい、6月24日、はい、はい、ぜひ皆さん三越劇場で、すごいですよ、うん、本庄秀太郎先生と、はい、津軽三味線は沢田克明先生の特別ゲストをお迎えされて、はい、歌声の小高明子ちゃんだったり、ね、歌林西田美和さん、美宝成駒さんの鳴り物や、ね、うん、もう本当にたくさん、そうですね、本庄先生とはもう、あの沢田先生も本当に古くからのお付き合いで、うんうん、あのまあ早期のお父さんと、はい、早期のお父さんと結婚式する時にも来てくれた、そうだったんですましたし、あのそういう変な言い方しちゃいけないどうもすみません。あれでもラジオの方、早期さんって言ってもあれと思われるかな。でも早期さんもこの番組出ていただいた方ありますから、松浦津代子先生のご子息でいらっしゃっても、はい、それはそれは本当に実力の舞踊家として一番売れっ子ですよね、はい、今ね売れっ子 で、 もう売れっ子ですね。ここに映ってます、あのこちらでございます、京民図っていうあのね、日本民謡郷土民謡協会がね、あのグループ作った京民図の、ね、はい、メンバーとしても、ね、ね、活躍されてました。秋子ちゃんと椿正則さんと3人で京、ね、民図、そうですね、はい、のお母様でいらっしゃいます。はい、もう本当に若い頃はもう民謡あなたにのとかでね、アシスタントされたり、あのいろんな民謡 NHK の番組で、そうですね、ちょっとこんなの持ってきてみましたけども、あの昭和56年のNHK グラフという本です。なんかこう時代を感じますね。年季入ってますよ。年季入ってますね。昔ありますよね、うん、きっと で、 す、ね、でここパラパラっと開けますと、その夏の盆踊り、あなたもできる楽しい盆踊りやってみましょう、盆踊り教室というのが、うん、教育テレビで NHK の、はい、放送されて、その中で4回コースがありまして、はい、会津磐梯山、東京音頭、ソーラン節、炭鉱節と、あの教育テレビで、ご紹介しました。今で言う E テレですよね。そうですね、今の E テレですね。E テレですね。それで私の大好きな早坂光恵先生に歌を専門にお願いして、はい、あのやったんですけどね、楽しかったです。こんな風に本が出て、資料が出て、すごいですね、はい、いろいろ黄金時代の黄金時代です。そうそう、駆け抜けらっしゃったもん。そうですね、これで教育テレビの、うん、先生と民謡あなたにのアシスタントと、うん、ね、と笑っていいとも、の前の、ま、番組、笑ってる場合ですよ、の火曜日レギュラーで民謡教室とね、レギュラー3本、3本持ってすごいね、活躍されてて、間にはね川津祐介さんにね、があの待ち時間で盾を習ったり、うん、その時のスタッフの荒川さんっていう人もね、今もね、あの連絡くれたりしています。すごいですよ、ありがとうございます。いろいろ活躍されてて、で、あの今日はね、その今度発表会であのされる時 の、はい、あの演目の中から、はい、あのちょっと一曲聴かせていただこうかなと思うんですけれど、はい、いいですね、本庄秀太郎先生の、そうですね、はい、曲ですよね、はい、先日も本庄先生のお家を伺って、はい、姉と二人で伺って、はい、素晴らしいお家でね、あのお香を焚いてくださって、
って言ってね、本庄先生の作られた曲なんですね。作詞作曲された曲で良い声かけろ、はい、これ米沢どつき歌よりって書いてあるんですけど、そうですね。で今回の発表会は、はい、本庄先生のコーナーの一つ、はい、そして、まあ、はい、その中に私たちも、はい、あの関わりますけども、はい、そして小鈴芽民謡学園のコーナー、うん、そして、沢田先生のコーナーっていう形で三部構成で進みたいと思います、うん、あ、ちょうど今聞こえてきましたね、曲が。あ、そうなんですか、うん、そうですね、ヘッドホンつけていただくと聞こえます。これ本庄先生ご本人が歌ってらっしゃるんですね、歌とお三味線とね。どんな曲なんだろうと思ってたんですよ、タイトル聞いた時に、ええ、想像してたのと全然違いました。すごくちゃんとあの本当の民謡の感じなの、じゃ民謡じゃない曲のイメージを勝手に想像してたんです。あの創作曲みたいな感じの曲かなと思ってたんですけど、本当民謡なんですね。ここに高砂が間に入ったりするんですか。あれはさ、これはさ、声かけろ、よいさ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 。入れてらっしゃるの秀五郎さんですか。うん、アイヌ手でよいさよいさ、そうでしょうね、秀五郎さんですかね、うん、この先生、あの本庄先生が作られたこの曲に、振り付けをお姉さま、そうですね、松浦さよこさんの先生が振り付けをされている、はい、曲なんですね、はい、じゃあこの曲も当日この6月24日には踊ってくださる。あ、姉が踊ります。じゃあちょっと踊りの方もちょっと拝見してみたいですね、どんな曲か楽しみに、ね、はい、ぜひ皆さん楽しみにしていただければと思います。6月24日、はい、三越劇場にお出かけください。お出かけください。今日はね、聞いていただきたい CD をたくさんお持ちいただいて、私もちょっと聞いたことないような曲も実はあったんですけど、みどりさんが聞いたことないって相当ですよ。いや、曲自体はね、皆さんおなじみの曲なんですけど、歌ってらっしゃる方が、そう、それもびっくりです。コロンビアスターによる民謡集っていうので、もう有名どころの演歌歌手の方などなどが歌ってらっしゃるんですけれども、まずはその CD 大好きなの、この CD 欲しいですね、なんか買ってください。欲しいですね。今も売ってるんですかね、どうコロンビアから、ね、もうこれはもう本当に、ね、貴重ですよね。そよこ先生ちも日民と同じぐらい、うん、莫大な資料があるらしいですよ。ね、あ、ね、ぜひお宝が、お宝いただけみたいです ね、 ね、本当です。ではぜひ皆さんにちょっと聞いていただきたい曲なんですけど、今年あの NHK の大河ドラマでセゴドンがね、うん、あの皆さん流行ってると思うんですけれども、セゴドンにちなみましてタバル坂を聞いていただこうかなと思うんですが、歌ってらっしゃる方がなんと美空ひばりさんです。すごい素敵よ。素敵ですね。ちょっと皆さんと一緒に聞いてみたいと思います。聞いてみてください。しました。今流れているのは相川音頭でしたね。これディスクが2枚入りだったんですね、この CD 豪華版なんだ。
あの一藤は畠山みどりさんでした。これも懐かしいですね。そうだね、この CD には他には都はるみさん、金田達也さん、島倉千代子さん、船木和夫さん、駒取姉妹とか村田秀夫さんとかね、島倉千代子さん、すごい、あと森重久彌さんなんかもね、小林明さんもいらっしゃいますね。やっぱりすごいですね、昔の演歌の方っていうのは、うん、これ欲しいですね、欲しいですね。それでは改めてお聞きいただきたいと思います。美空ひばりさんでたばる坂です。どうぞ。なんかこうすごいですね、何を歌われてもさすがですね、美空ひばりさんの、ね、すごい。いやいやいや、この CD を持っているそよこ先生もすごい。なかなかの CD ですよ、ね、これまた発売されるといいかもしれません、ね、再販してもらえないかしらね、再販してほしいですよね。コロミアさんいかがでしょうか。ね、欲しいですね。あ、すごい。もう一曲じゃあ、あの聞かせていただきたいなと思う曲があるんですけれど、それはどこだったかな、これは何だろう、今度は、ね、森重久彌さんが歌われてるのもちょっと聞いてみたいなと思うんですけど、神奈川県の民謡でね、はい、団長寝節、今度そちらを、本庄先生、はい、ほら、まあ、森重久彌さんから言葉を、あ、本当ですね、本庄先生の三味線語りっていうあの本書籍出されてるんですけれども、森重久彌さんがね、で、じゃあ瀬尾子先生からこのお一言、ね、あの民謡大賞の頃、うん、ずっとあの始まる時のナレーションを森重久彌さんが、言ってらっしゃいましたね、番組のナレーションを森重久彌さんでしたね。なんて書いてあるの、いい声です。それではお聞きいただきたいと思います、はい、森重久彌さんで団長寝節です。明日は大立ちが大名残をしやの雨のかもな、降ればよい団長ね、君と別れて待つば こうアレンジもちょっと今風な感じ で、ね、森重久彌さんってもうちょっとこう声のハスキーなイメージが私にはあったんですけど、もっと若い頃なんですかね、私の知っている頃より。そうですね、きっとね、うん、これが何年のこれ何年のものなんですかね。何年って書いてある、どっかに書いてあるんですかね。
ここには書いてないですか。写真見る限りではかなり古いですよね、うんうん、その森重久さんが、はい、本庄秀太郎さんのお書きになった本に、はい、ちょっと書いて、はい、私の口ずさんだ一節が才人秀太郎の三味の音で冴え渡る、はい、っていう風に、ね、語られてます。ちゃんとね、サインも、ね、入ってますもんね、うん、後にね、本庄秀太郎先生は四字褒章を、ねね、四字褒章国からいただいて、はい、そんな素敵な先生が、ね、しつこいようですが6月24日に、はい、三越劇場 で, そうです、ねはい、三越劇場にね、まあ、いろんな曲多分あの演奏されるんだと思います。はい、はい、それに踊りもあの、はい、一緒にご覧いただけますので、ぜひ皆さんね、あの耳でも目でも楽しんでいただける、そうですよ、舞台になりますので、超一流の皆さんが一堂に会しますので、皆さん足を運んでいただければなと思います。後半の沢田先生の方にはもう、まあ、息子がしっかり、はい、乗せていただけると思うんです。もうね、さんの踊りも素晴らしい、ね、もう DNA ですね。でまたね、イケメンなんですよね。イケメンなんですよ。いや実は ねうちの息子ね、ちょこっと早期先生にね、はい、あの一つ踊りをねマスターしていただいたことがありましてね。そうなんですね。そうなんです、お世話になったんです、うん、もう本当ね、愛情のこもった熱烈なお稽古をしてくださったおかげで一曲マスターできたので本当感謝してるんです。お人柄も素晴らしい方です、うん、なんかね、はい、イケメンでね、背が高くてね、なんかこう可愛らしい、うん、もうね、何にもね言うことないんですよ ね、 ね、もうモテモテですよ絶対、ね、なんで今独身なんだろうっていうね。それいつもまだ独身なんですね。そうなんですよ、皆さんも取り合いにならないように。これがあのすいません、前回の三越の写 真、 写真見ていただければ。三越劇場でのお写真もお持ちいただいてます。前回のやった時のお写真ですね。そうですね、はい、またね、あの明日素敵あの放送以降にね、 YouTube の方にアップされますので、画像の方もご覧いただければなと思いますので、はい、そよこ先生頑張ってね、家族で聞いてますっていうリクエストいっぱい、ね、このメッセージが届いてますよ。また追い分けで遊びましょう、6月の発表会頑張ってねって。ロッケンローラー、はいはい、ロッケンローラーさん、この良蔵さんですね。ロッケンローラー良蔵さん、ありがとうございます。もう一つメッセージいただいてますので、そうなんです、いただいてます、いただいてます。あれどこだったかな、これかな。はい、蓮月辻さんからです。はい、いつもありがとうございます、本当にありがとうございます。こんばんは、ゴールデンウィークの真っ只中、放送お疲れ様です。今日のゲストの松浦様にご質問です。質問が3つございまして、よろしいですか、そよこ先生。はい、小すずめ会にはお子様も加入されていらっしゃるのですか。はい、子供さんもいらっしゃいます。ちっちゃなお子さんからね、ちっちゃなお子さんが、はい、いらっしゃるそうです。ここにこんな写真があります。小すずめ会では絶対大勢いらっしゃる、欠かせない白虎隊ですね、うん、白虎隊、すごい大勢、民謡の会でも子供がねどんどん、うん、残念ながら少ない中で、はい、そうです ね、 もうこれは今はもっともっと少なくなってます。あ、うん、これはそれでもこれだけいらっしゃるのは素晴らしい、うん、ね、うん、ぜひ皆さんも、はい、お子さんも頑張ってるということです。イオ漫才もお子さんが踊られるんですか、子供たちが。は私たちこれは、うん、大人の部ですね、はい、そっかそっか。じゃあ2つ目のご質問に行きます、はい、舞踊は体を動かしますので健康に良いと思いますが、はい、松浦様の健康に気をつけていらっしゃることや健康についての習慣がありましたら教えてください。習慣、はい、健康に気をつけているのは、はい、玄米食です。あ、玄米は体にいいですもんね。もう何十年も玄米なので、で息子は玄米しか食べないかもしれないですね。本当ですか。あの外食ではちゃんと白米食べますけど、家庭の中では完全玄米、完全の玄米 100% 玄米、玄米ですね。前は、白米食べたい時は精米をしながら、息子が小さい時はね、それで食べてましたね。お肌もツルツルですもん、ね、やっぱりね綺麗になりますもんね玄米。あとはお腹空いて寝る、寝る、あ、お腹をあまりいっぱいにせずに寝ること、はい、あー8分目、7分目、6分目、どれぐらいですか先生は。6、7の間です、ね、6、7で寝れるんですね。あ、もう寝るときはもっとグーとか言っても、あ、寝るときはね、
あのまだお腹いっぱいだとね寝れないですけど、なかなかでもそれが難しい、うん、なんかお腹空いたからなんか食べてから寝ちゃおうっていうね、そうあります、それが良くない、そうあでもだからめんどくさいから早く歯磨く、あ磨いてしまえばね、もう食べない、ね、2回磨くのはめんどくさい、あいいことを教わった、ちょっと今日からやってみます、はい、はい。そして3つ目、毎年5月に宗の仙台で伊達政宗が青葉城を築城したお祭り青葉祭りが開催されています、うん、はい、そこでスズメ踊りが踊られます、扇子2本を激しく揺らす踊りです。松浦様はそのお祭りと踊りをご覧になったことがありますでしょうか。当然ですね、当然ですね当然ですあのね、仙台すずめ教室っていうのがあったんです、はい、あ桜すずめという、でもうあの地震の後ね、はい、あのちょっと撤退してしまいましたけども、仙台桜すずめ教室さんが頑張って、はいはい、一緒にやっていましたけど、ね、ね、もうご高齢にもなって、うん、もう弾きましたね、うん、なるほど。じゃあちょっとここでね、小すずめさんといえばこの曲という、はい、あの舞踊曲、はい、あの受賞された松づくしを聴いていただこうかなと思う、はい、イオ漫才です。あ先生に踊ってほしい松づくしというと、あの小すずめさんがもう優勝されて、もういろんなね地域で、あのこれ皆さん小すずめさんの、ま、これは真似をされてるんですか。そうです、40年前ですよ、これ他でもよく優勝したの、はい、ここにありますけども、はい、写真ちゃんとしたの持ってくればよかった。すごいですね、これアクロバット的な、そうですね、センスを、ね、使いまして、それで父があのうちコンクールのたびにね、はい、衣装を染めるんです。すごい。でこの時はあの赤い最後のドンスを全部作ってもらって、はい、まあ、染めてもらうと、うん、お扇子も全部オリジナルで、全てのコンクールがオリジナルなんです、ね、すごいですね。だからもう本当コンクールに命かけてる例えばもう池田追分けの時は、はい、もうさ池田追分け小すずめ会という、はい、もう反転を全部、はい、作って、全部それから笹紙なんかも全部オリジナルでデザインから起こして、でお振りに合わせた、でこの伊予漫才もあのちょうど40年間衣装もそのまま原型を、もうどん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 変わるわけですよね、うん、私は一番最初の人、はいはい、一番最初の人が3人4人今いるかな、はい、頑張って初代メンバーがそれでそこからずっと後輩後輩後輩にいるんですけども、はい、だんだんね後輩がね少なくなって悲しいですね。ぜひね若い人にね、うん、やっていただきたいんですけどね、待ってます。ぜひねその南声やって、新声の南の皆さん子供たちね、伝統文化の子がね、あのぜひ続けてくれると嬉しいんですよ ね、やって、まあ、そこで終わらないで続けてくれるのが一番、ね、そうですね、嬉しいことですよね。そうすると本当にね、あのそう思います。あの教会もね、はい、に先ほど資料が大事って言ってた日本民謡協会、はい、そしてもう一つあの日本郷土民謡協会、郷民図のですね、こっちは15、16かな、今度今月の、ね、今月、はいはい、同じ今月のその一週先、はい、中旬、その後17、18、はい、シビックホール江戸川総合文化センター、うん、日民教民って形で、はい、こういうふうにみんな残っていきます ね、そうですね、うん、ですからあの本当に大事に、教会がどうの、はい、
小雀会の、ね、踊りの会がどうの、うん、あの会がどうのじゃなくって、はい、私たちが守っていかなきゃいけない郷土芸能が、なあの、ね、みんなで、うん、みんなでこう、ね、手をつないで、うん、守りましょうよ。そうですね、本当ですね。せっかくね、残ってきたものがね、なくならないようにね。そうそう、うん、あの会はとこの会とかってそういうのじゃなくてね、でもう皆さん仲良くね、はい、うん、残していくね。そう、うん、素敵、素敵、そうあるべきですよね。お願いいたします。先生方がそうやって言ってくださるとね、本当後輩としてもそうじゃなくっちゃって思いますから。だから資料いっぱいあるの、はい、ぜひまたいろいろ、おすすめ会の資料室にも皆さん早期がやらなきゃ捨てちゃうぞあ、でもそう、早期さんがまたね、いらっしゃるからね、育成にもまた、ね、そうそう、そうですよ、楽しみな会ですよ。ありがとう。で、今年の発表会はね、傘を使ったものを多くやろうと思って、これは西もない、はい、これも面白い曲ですよね、この傘もあります、衣装もあります、これは姉の方が担当して、で相川音頭佐藤家さんの方は私が担当して、もちろん若い名取さん、今いる名取さんがね、もう50年以上いてくれるので、本当にね助かるんです。そうですね、あのこれやりたいんだけど夢があるんだけどお願いしていいかなっていうと、おっかないかいいですよどうもありがとうそれでね、だって一人じゃ何もできないですよね、皆さんの協力あってこそですもんね。そうです、皆さんがいて、でこの笠踊りって越中おわらとかも、越中もやらせていただきます。今回ですか。今回は、あの鳴らしのチームがやりますけども、はい、あの踊りはそんなに上手ではないけど、意気込みはあります、ちょっと踊ってみようかな、はいはい、ぜひぜひ。音聞こえるかな。聞こえてここにわーって聞こえる。聞こえないですよね。そこに立っていいのかな。はい、お願いいたします。はい、はい、もう少しじゃ後ろに下がって、大丈夫、大丈夫、カメラ設定してくださいね。大丈夫です、大丈夫です。稲穂が実って束ねて、はさがけの人に投げます。おー、石だと思ったよ。はいはい、で、これで1番から3番まで。3番まで種まき、宙返り、実がなった様子。それから稲刈りの様子、束ねて、投げて。これでまた他にね、はい、春夏秋冬踊った踊りがありますね。はいはいはい、春踊る。はい、でこうです、ホタルを取ったりする踊りがありますね、はい、男の子はかかし踊りと、はい、男踊りもかっこいいですもんね。かっこいいですよ、かっこいいですよね。こういうあのかかしのね、はい、それ男のね、男の踊りはすごくかっこいいです、 かっこいいですね。失礼いたしました。いやありがとうございましたいやぜひね、今ラジオねお聞きの方にはちょっとね目では見ていただけないんですけど、後日 YouTube に何度でも繰り返しアップしていただいて、踊りを今踊っていただいた、ね、あの姿が見ていただけますので、はい、YouTube もご覧いただければなと思います。なんとか順番だけ、ありがとうございます。ありがとうございます。ということで、まあ、いろいろなこう話とかしていただいたんですけれども、はい、何か他に言い残していることとかがあればこの間に言っていただけると。言い残したことですかね、はい、
ないですね。去年あのエピソード去年の、一昨年の発表会のね、小沢千月さんの、がエピソードがあったのが、それがすっごい面白く伝わるかどうか分かんないんですけども、鍋蓋ありますよね、その音かけてほしいんですけども、鍋蓋の時に短いです、あの歌終わったらね、すーちゃんすーちゃん何ですか、千月先生何ですかって、歯が抜けちゃったんだよ歯が抜けて、歯が、真剣な顔して、で歯ってどの歯が抜けたんですかって、だから、歯だよ歯って、どこも先生抜けてないですけど、って言ったら、いや歌の頭の歯が抜けたんだ面白い私どうしようかと思ってある見下ろす姿ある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 かもしれませんね、面白い歯が抜けたんだよとか、これは大変と思いますよね私踊りだから全然歯が抜けたつらもう頭は歯ですね、全然違う、目とか鼻のこっちの歯かと思っちゃいますよね、そうですね、歌の歯とはまさか思わないですいやもう本当にありがとうございました。パスズメの発表会もこの鍋蓋がこの踊りもちょんちょんちょんってね、面白いですよね、面白いね、あの、鍋の蓋、落とし蓋を持って、ちょんちょん、これもこうねコミカルな踊りでね、あの、しっとりした踊りからこういうコミカルな踊りまで、もういろんな踊りを今回は、仮装踊りのかっこいい、ところとか、ぜひ皆さんぜひいらしてください。6月24日日曜日に三越劇場にお越しいただければなと思います。ということで時間となってきたんですけれども、あっという間ですね、本当にありがとうございます。いろんなお話をまだまだ尽きないんですけれど、ありがとうございました。何か本当に言い残していること、最後のリスナーの方に皆さんに何か一言皆さんますますこの番組をよろしくお願いします。そしてまた読んでいただけますようにあのお手紙ください、 ご連絡ください。ありがとうございます。7年ぶりに、ね、お越しくださいました。本日のゲストは舞踊家の小つすめ会三世松浦佐代子さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。緑のいろはに民謡、ということで本当に楽しい時間であっという間で、あのちょっとね先月の実は反省がありましてね、先月、あの時間を見ずにずっと話してしまいましたら盛り上がっちゃって番組を締めるのを忘れて終わってしまいました。初めての出来事ですよね。今日は良かった、大失敗やらかしましたので、今日はちょっと、時間にちゃんとチェック注意しながら進めたいないとななんて思ってるんですが、実は先ほどメッセージいただいた中にリクエストがございました。そうですね、連月辻さんが、今日の生歌リクエストはチャッキリ節とリンゴ節をお願いしますということだったんですけども、じゃあ私がチャッキリ節担当ですかね、連月辻ちゃんリンゴ節はい、じゃあよろしくお願いしますじゃあ歌はちゃっきり節、男はあじろちょ、チャラランチャラランチャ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 ン、茶の香り、ダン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 、チャッキリチャッキリチャッキリよ、ダンダンダラダンダラララダン、ダンダダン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 、キャールが泣くんて、ダンタカダンダン、雨つらよ、ダンタダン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 。精神が旺盛なんでしょう。
ます。じゃあまずまってね、お着物を、ね、そうそう着てきてください。わざわざ着てくださるっていうところがもう、ね、本当にさすが素敵な先生でございます。うん、ではでは三田さん、次の曲でも登場してくださるのかな。はい、ちょっと楽しみワクワクです。じゃあリンゴ節を、ね、青森県のね、あの津軽みよの全国大会あります。時間が緑さん、リンゴ節、はい、さあ春はリンゴの糸花盛りよ、どっこいどっこいな愛しい乙女のよ、ほいえほかむり、どっこいどっこいどっこいな。ありがとうございます。リンゴとってる、やっぱりここにも登場いただきましてありがとうございました。ということで、もうバタバタでお送りしてまいりました。はい、緑のいろはにみようですけれども、いかがでしたでしょうか。放送を聞いてまたみようやってみたいなと思われた方いらっしゃいましたら、ぜひみよう小田会までご連絡いただければと思います。はい、03-3607-1081、 03-3607-1081 までご連絡ください。お待ちしております。はい、今日のスタジオの模様は明日以降 YouTube にアップされますので、ぜひご覧ください。はい、それから告知ですけれども、6月17日の日曜日、神有リリオホールにおきまして、私どもの師匠正田守追悼公演を行います。この番組では入場券プレゼント10名様にプレゼントする予定をしております。応募希望の方は住所、氏名、電話番号をご記入の上、メールまたはファックスを番組へお寄せください。メールの場合は789@kfm789.co.jp、ファックスの場合は0356705332までお寄せください。詳しくは、ホームページ、葛飾 FM のホームページに宛先載っておりますので、そちらにご連絡ください。はい、私も正田守先生の追悼公演出させていただきます。ぜひおいでください。6月の17日です。はい、それから来月の阿蘇みどりのいろはにみようですけれども、はい、6月の7日木曜日夕方6時から生放送でお届けいたします。ゲストは民謡歌手の江島千秋さんです。それではまた来月の第1木曜日に皆さんにお耳にかかりたいと思います。進行は私麻生みどりと小山光奈でした。さようなら。そよこ先生、ありがとうございました。